きいね。すごい、何が気になるの？なんかあるの？なんかあるの？違う？行くよ。行くよ。お猿、ハウス。お座り。お座り。待って。お手。おタッチ。伏せ。待って。よし。お腹空いてたの。ゲップ？ゲップしたの？ダメでしょ。降りなさい。そう。偉いね。偉いね。